今日の目的は両手の指を鍛え、指の先まで神経を行き渡らせることです。指の先というのは末端神経で、一番体の中心から遠いところにあるでしょう。だから一番コントロールが難しい部分です。必ず誰でもトレーニングが必要です。こんにちは、グスタフです。このビデオでは、チェロの弓の正しい持ち方や弓のエクササイズ、弦の弾き方などを学びます。チェロの構え方、正しい姿勢についてはパート1のビデオで説明していますので、そちらをぜひ先にチェックしてからこのビデオを見てくださいね。では、早速始めましょう。今から皆さんとしていく3つのトレーニングは、初心者の人でも、もうチェロが弾ける人でも、多くの人に役に立つトレーニングになります。1つ目のトレーニングは、左手のピチカートです。皆さん、ピチカートと聞いたら、右手で弓の代わりに弦を弾くピチカートを思い浮かべましたよね。それも後でやりますが、今からやるのは、まずは左手のピチカートなのです。左手はこの形を作って、指板の裏の行き止まりに自然にフィットさせます。親指はネックの真ん中につけることです。手首は曲げなくて直線になるようにしてください。そのまま左手の指で弦を弾いて A, D, G, C, ラ、レ、ソ、ドの弦の名前の言葉を使って覚えます。Ach, du, großes Cello。他の指でもピチカートをして、すべての指の力を鍛えます。次に、自分の名前やペットの名前や友達の名前、左手だけでピチカートしてみます。なぜ言葉をつけるかというと、音楽は言語とつながっているからです。言語と組み合わせることによって自然に音楽ができるようになるのです。そのためには名前だけでなく、短い文章もピチカートで演奏してみるのもいいです。一つの音節を一つの音の弾きに合わせたらいいです。Gustav, Emilia, Hilde, Constanze, Imara, Cero no genを始めています。次は弓を持つ前に右手のピチカートもしましょう。なぜ今弓の持ち方じゃないんだって思う方がいるでしょう。それは右手のピチカートで音を作る方が弓で音を弾くより簡単ですぐ身につける技術ですので、早い段階で学ぶことをお勧めします。右手の親指を指板の端につけて手を安定させます。そして人差し指で弦を弾きます。さっきと同じように言葉を使いましょう。アントニア、ヨリアン、今はチェロの弦を弾いています。ここからはチェロ本体を置いて弓を扱う訓練をしましょう。弓を持つ、動かすということは、それだけでとても複雑で奥が深い動作です。そして音色の良し悪しをダイレクトに左右する部分です。ですので、今から言うやり方で
毎日少しずつ正しい動作をぜひ身につけてください。まず、弓を自分の膝の上に置きます。手は自分と逆方向に向けてください。そして弓の元の上に指をつけましょう。弓を膝の上に置いて、弓が膝から少し滑りそうになったら、左手で軽く支えます。ただし、毛には触れず、必ず棒だけを持つようにします。そのまま指だけを使って弓を回して立てます。親指はまだ使いませんよ。親指以外の指のための練習です。これで弓の持ち心地を確認します。このエクササイズを何回も繰り返しましょう。そしてコツがあります。薬指だけを銀色のこの部分の上に乗せます。この薬指だけで弓を回して立てることができればパーフェクトです。薬指はもともと弱い指です。しかし弓の使い方においては、薬指は中心になる指で、コントロールのためにとても重要な指です。ですので、意識して鍛えることが大切です。だんだん他の指を付け加えて、同じ動きをやってください。小指を置くときは、弓の元の上に平らに置きます。このエクササイズをしばらくやってから、親指をつけます。親指は曲がっている状態で、指の先を弓の元のこの黒い端っこにつけます。親指が柔軟であることが、チェリストの一生において大きな課題です。親指が柔軟であると、きれいで深い音色を作ることができます。次は、クラゲのイメージのエクササイズです。目的は、弓を扱う右手のすべての指の柔軟性を高めることです。この練習は、手首ではなく指から動かす必要があります。左手で右の前腕を固定させます。この練習はゆっくり行います。早くやっても正しい動作ができないため、必ずゆっくりやってくださいね。ポイントは、指の付け根の関節、第三関節を動かすことです。指がまっすぐに伸ばした状態も、完全に曲げた状態も、どちらもできなければならないのです。目標は、この動きが空中でもできるようにしなければなりません。この時も親指が主な対象になりますが、すべての指に神経が行き渡って使えるようになることを目指します。サポートとして、最初は左手で弓の棒を持ちます。そこから少しずつ手を離していきます。右腕が疲れてきたら、また左手で支えるか、一度休憩してください。無理してしないことが大切です。この練習では指は必ず弓の元にくっついたままにします。接着剤で貼り付けたと思ってください。弓が少し転がっても大丈夫です。たくさんやる必要はありません。集中して毎日少しだけやることが大切です。量より質の方が重要なのです。例えば、毎日5分だけ集中してやれば十分です。それをしたら必ず上達します。ヨーロッパで有名なチェロの教育者、ゲルハルド・マンテルシーが作った教本、チェロ・ミチパース・und Hugo、フーゴおじさんと一緒にチェロを楽しもうの項目を紹介したいと思います。合計85ページのこの教本ですが、左手で弦を押さえ始めるのは、なんと36ページ目からです。これでわかるのは、両手のための準備のエクササイズや弓の扱い方の基礎がいかに大事にされているかということです。どうでしたか？少しずつ確実に進歩していきましょう。それでは皆さん、また次のビデオでお会いしましょう。またねー。